あ、ピアノと。ピックアップ30秒。もうボールフリーだよね。はい、もうフリーです。前掛け144のナンバーマンとシアンの学校は番に。シアンの144は ID4、ID4。はい、ゴール。レディー。あ、ずっと待てたじゃない。ごめん、これ144ってなんか、だから感動してないよ、これ。なんかそいつ歩けてないよ。ハンドラー誰か手くん、じゃあ、はい、はい、あ、で置かない方がいいよ、それ多分歩けないから。これですか？うん、倒れる、うん、倒れるだけだよきっとこれ。あのすぐドックに行かなくちゃいけないことになるからもうやめた方がいい。うん、調整したメンバーは自分の調整したロボットがどうなったかって後で言ってもらうからちゃんと見といてね。何が問題点でどう改善すればいいのか。まだボールフリーじゃないですか。いや、こっちがキックオフ。ああ、でもキックオフでも10秒経てた。あれ違ったっけ。これは誰が調整したやつなの？一体。145。テイ君。お、テイ君。なんと。はい。実はテイ君調整うまい。たまたま。あ、そのライトがオレンジだから、だけどもフィールド外だから本来は見えてはいけないんだけど。で、あのボールを認識する範囲が広いといろんなところにボールが見えるからこういう動きになるんでね。ボール以外のものがボール見えてる。色の色位置がまず、ああ、でもちょっと角度が。やっぱり微調整に時間かかるよな。ワンステップがすくすく動き始めると。あ、全然違う方向に蹴ってる。自己位置誰か見てる人いる？どう？ずれてること分かってる？入ってない？見えるか。で、ボールが見えないと近づくことができないので探索から出られない。お、見えた？もしかしてそうでもないか。この近くのロボットも見えてない。なんかそこら辺にいろいろ、いや、でも調整の仕方によっては
あ、テーブルですか。あ、ケーブルはもしかしたら、はい、いや、なんか違うもの見えてるか、もしくは首が固定されちゃったからもしかして、うん、カメラが死んでる可能性ある。リチオンさん、何が原因か確認してね。そうだよ。145こっちじゃない？て、テイ君置いて。はい、入って。じゃあこっちのハンドラーテイ君ね、入って。うん。あのこっちいいから、はい。セットまでいられるんですよ。で、そのボタンボタンがあるんで、セットして。出たらあそこにリストボタンがあるんで、あれを見ると奥に向けて。あれ、ワンステップやるんだこれ。いきなりワンステップや。こちらハンドラーさん、シーカーって動作不良だよ。なんか。目の前にボールがどんどん見えてる。ワンステップしてる。うん、危ないからピックアップして、うん、で押して、うん、ずっと押しっぱなしで、多分調整した方がいいレベル、うん、じゃあ持って、あの渡して、うん、サービスに入れて、いや別にモード切り替えてもいいよ。なんかき、なかったっけ、リップスイッチで切り替えるようになってなかったっけ。いや多分、それでも動かしなかったない、はい、あと何分？あと1分30秒です、うん、1分30秒でどれか戻したらそれで得点取れるよ。ちなみに今回の試合って新人だけじゃなくて熟練者も作って出してるんだよね、はい、でなんでこんなの、終了。でね、ちょっとおかしくなって、これ今動いて。